時は天明7年、先の日の輪の国での大乱と時を同じくして老中田沼意次が失脚、新たに老中の任についた松平定信により官制の改革が執り行われた。しかし各地の飢饉や大火、打ち壊しによる混乱は消滅を極め、悪鬼邪気ともいえる暗雲は今や日の本全土を大湾としていた。一方その頃、氷雨静まるは流浪の旅の最中にいた。自分は何者なのか、鬼とは何なのか、未だ答えはどこにも見えず、漠然とした不安ばかりが降り積もる。それでも一縷の望みを抱き、たった一人で氷雨静まるは道を進んでいく。たとえ彼の行き着く先などないのだとしても。熊野古道。ここで滅するも待たなさけ。いざ参る。氷雨静まるバーサス服部半蔵、いざ尋常に一本目勝負。幕員行けね、そこ行けね。はっ、切り込め陣よっやばい。うん、さあふっよっ、円滑陣行くよ。マクインリフッフッ、クサメ返し。マクッ、いっけー、いざん。そこ切り止めし、えいえい、はっ。勝者氷雨静まる。二本目勝負。はっ、た爆炎に行ってね。やっ、てふん、これでどうだ。どうしよう、風山でぃゃー。ふっ、鬼の剣でぃゃー。氷雨静まる。僕は鬼なのか。僕もこの人みたいに姿を消すことができれば誰とも戦わずに済むのかな。外流島牛の国。飛んで火にいる間抜け野郎、この世のお宝は俺様のもんだ。氷雨静まるバーサスアースクエイク、いざ尋常に一本目勝負。はっ、うわっ、切り裂めし。はっ、うっ、ふっ、やっ、いくよ。切り裂めし。
霧雨陣エフゲ強烈弾いや霧雨陣勝者草目静まる。二本目勝負遠隔陣山静まる。ごめんなさい、もう行きます。どうしてみんな戦おうとするの。傷つけ合ったって何も生まれないのに。うずき俺よりは抗議の任。若輩者はここまでにいたせい。久米静丸 VS 柳生十兵衛いざ尋常に一本目勝負いくよ霧雨陣一度強烈弾そこまる。二本目勝負遠殺陣いつからガト霧雨陣こっちや霧雨陣静まる。僕は鬼なのか。あの僕急いでるんで、これで失礼します。洛中三門前俺の姿を見たからにはどこまで飛ぼうと逃がさない。久米静丸 VS 倉
クラマヤシャマル、いざ尋常に一本目勝負。さあ、狩り渡し。僕は鬼なのか。あの僕急いでるんで、これで失礼します。ミネルヴァの間。貴様の無礼な剣で私の相手が務まるとは思えんな。ヒサメ静まる VS シャルロット、いざ尋常に一本目勝負。円滑陣霧サメ陣ドラートライスパーヤッパーパワー霧サメ陣キリサメ陣はっ、いくよ、ギャー回すよ、いっけいっけはっ、飛び返しキリサメ陣はっ、ギャーふっはっ、バイオレットラージュ、バイオレットラージュ。勝者ヒサメ静まる。2本目勝負。これでどうだ。さあ、これでどうだ。おお、ゴーフーさん、いくよ。パワーグラデーション、パワーグラデーション、えい、鬼の剣、いやヒサメ静まる。ごめんなさい、もう行きます。誰かのために戦う、そんな生き方もあるんですね。僕もいつかそんな風に生きられたらいいな。
寒い小丹下月。早く姉様に追いつかなきゃ。あなたなんてすぐにやっつけちゃうよ。日雨静まる VS リブルル、いざ尋常に一本目勝負。回しよ、いっけー、リブルルからのふったこっちだよ。ふっ、霧雨陣、霧雨陣、飛んでけ。これでどうだ。おう、暴風団よ、そこ、えい、そこ、はっ、えい、はっ、止めないで。少子、霧雨静まる。2本目勝負。僕は鬼なのか。お姉さんを探してるんですか、ナコルルさん。どこかで会ったかな。最初はわずかな影響でしかなかった。これが明らかに不自然と認識できた頃、その暗い怨念は最悪となり、日の本全土を急速に飲み込んでいった。味方ヶ原。さっさと抜け、貴様を殺す。氷雨静まる VS 騎馬神源十郎、いざ尋常に一本目勝負。一つゴリア、霧雨陣、霧雨陣、静まる。二本目勝負。死ね。行くよ。行け。死ね。どうや。
静まる。僕は鬼なのか。この傘だいぶ傷んできたな。そろそろ張り替えないとダメかな。外流島羊の国。あの、僕この先に行きたくて。ごめんなさい、そこを通してもらえませんか。腕に自信があるんだろうが、この先は子供が行くような場所じゃねえんだ。さすがに夢見が悪いからな。腕づくでも止めさせてもらうぜ。キサメ静まる VS 覇王丸、いざ尋常に一本目勝負。てぇー、いくよ。てぇー、キリサメ人、キリサメ人。おりゃ、てぇー、てぇー。静まる。二本目勝負。そこ。旋風連鎖、旋風連鎖。やあ。おりゃ。静まる。僕は鬼なのか。心配してくださってありがとうございます。でもこの嫌な気配放っておくわけにはいきませんから。ごめんなさい、もう行きます。なればいい。静か千年桜。
苦しい。こんな価値のない滅びよ、何もかも。ここで僕が逃げたらもっとひどいことになるかもしれない。本当は怖いけど戦わなくちゃ。氷雨静まる VS 静か御前、いざ尋常に一本目勝負。やはりかわせ霧雨陣。許せぬ、この世がそなたが憎い。
め静まる。ごめんなさい、もう行きます。私は何をしているの？どうして忘れていたのかしら。辛く苦しいこともあったけど、幸せな思い出もたくさんあったわ。あなたが私を苦しみから解放してくれたのですね。ありがとう。これでやっ向こう側へ行けます。しずやしず、しずのおだまき繰り返し、昔を今になすよしもがな。そのよ、静丸はいつもの夢を見た。一面の火色、鬼が刀を振るう夢。彼の刃が残す銀の軌跡を自分はいつもじっと見つめている。ふと鬼がその手を止め、こちらを鋭い眼光で射抜いた。その影が眼前まで迫った刹那、静丸は覚醒するのである。冷や汗が全身にまとわりつく。静丸は荒い呼吸を繰り返し、傍らに横たえていた刀を見下ろした。鬼とは一体何なのか、自分は何者なのか、漠然とした不安が押し寄せる中、地平から差す光が静丸の横顔を照らした。朝焼けの中、静丸の頭上に桜の花びらが雨のように降り注いだ。空を覆い尽くしていた邪気は晴れ、暖かな日差しが道を照らしている。春風に背を押され、静丸は一人旅路へと戻る。一面の桜花爛漫を眺めながら、行く当てもなく静丸は歩き続けた。